妹さんは、千代ちゃんは、ごめんなさい。でも聞いて、私だって嫌だよ。助けられなくて悔しい、悲しいし辛い。聞いてよ、お願いだから。君が連れてきてくれた時から、その前から、千代ちゃんはもう死んでるの。守るって言ったのにこのざまか。約束したこと忘れるなよ。たとえ何が起こったとしても、抗え。こんな世界に負けるな。また伽藍に戻るのかと思ったぞ。我としても千代のことは残念だ、時間逆行で霧は消えたが、世界の歪みは消えてない。結界に包まれたこの小さな世界には著しく歪みが蓄積されている。霧のない場所で
シオやお前に異界からの着信があったのは、歪みによって異界との境界がほころんでいることが原因だ。世界の歪みは消えない。だが結界を解いて世界が広がれば、歪みの濃度は薄まるだろう。そうすれば危険はなくなる。方法はともかく、結界を解かねば世界の歪みによってさらなる被害が出るだろう。気になってるだろうと思ってな、少し教えてやりたくなっただけだ。知ってどうするかはお前の運命、お前の決断次第だ。大丈夫？消えてくれないとちゃんとしたお葬式もできないから。このデータは君に渡しておくね。しおちゃんのスマートフォンの中に記録されてたんだって。落ち着いたら聞いてあげて。間に神聖都会だったみんなが来てくれたよ。一度顔を出してみたらどうかな。保健室に一人でいるとなんだか広くて寂しく感じちゃう。顔、これで大丈夫。無理だけは。大事な自慢のお兄ちゃんだから。
理不尽に負けないで、歪まないで。私ダメな妹だったけど愛してもらえて、大切にしてもらえて嬉しかった。ごめん。一緒にいたかったよ、お兄ちゃん。はい、よかったです。あ、俺先輩が目を覚ましてくれたことに安心して。あんなことがあった後によかったなんて言われても腹立たしいだけですよね。すみません。この後少しお時間いいですか？ソラさんは不在なので学園長室で二人きりでお願いしたいんですが。手短に終わらせるのでお願いします。先輩、いえ、その、無理だけはしないでください。よかったです。あ、俺あんなことが、この後ソラさんは不在なので手短に終わらせるの。ありがとうございます。どうぞ。お時間をいただいてありがとうございます。人前では話しづらいことだったので。先輩、折り入ってお願いがあるんです。もう戦わないでください。これ以上先輩が傷ついたり無理をするのを見たくないんです。先輩は異変にも契約者の騒動にも
ただ巻き込まれてしまっただけじゃないですか。あとは俺が解決します。だから先輩は契約者を辞めてこの騒動から身を引いてください。もういいんです。そうですか、責任感が強いんですね。だけどこれは俺のなすべきことだから。反省してるんです。俺が契約者たちをもっと早く倒していれば、ふぬけずに容赦なく全員倒していれば、相川さんが死ぬこともなかったはずだから。先輩ごめんなさい。許されることでも謝って解決することでもないですけど、神宮家の人間としてちゃんと責任を果たしますから。先輩には戦ってほしくないんです。先輩がもう無理せず傷つかず平和に過ごせることを願ってます。だから契約を捨てる決心がついたら言ってください。ソラさんにも口添えするので。ギギ、自分の役割だから戦ってほしくないか。ずいぶん自罰的で思い詰めたエゴを覚悟したみたいだな。で、やつは自分一人で戦い、お前と一緒には戦いたくないようだが、それでも深夜の運命に関わりたいのであれば、知って共に歩みたいのであれば、エゴを貫く覚悟と決意をしろよ。運命は道幅が狭いからな。隣を歩く相手は限られる。先輩なら分かってくれると思ってました。契約を捨てる決心がついたんですよね。あとは俺に任せてください。え、どうしてですか？俺が倒します。それでも先輩が力を必要とするのは俺が信用できないからですか？それともただの契約者らしい利己的な願い？俺がもっと優秀だったら、もっと早く契約者たちを全員倒すことができていれば、相川さんは死ななかったかもしれない。先輩が契約者になるきっかけになった出来事だって生まれなかったかもしれない。全部俺のせいなんです。先輩はただの被害者。後のことは
全部俺に任せてください。自意識過剰？俺が？どうしようもない。それってつまり俺なんかがいくら頑張ったって無意味だったって言いたいんですか？思ってるんですね。何もできないダメなやつだって、任せても無駄だって、先輩ごめんなさい。頼りがいのないやつで、それでもこれ以上先輩には傷ついてほしくないんです。だから教えてください。どうしたら俺を信じて任せてくれますか？何の用だ？はあ？本気で言ってんのか？てめえと馴れ合うつもりはねえよ。何かあったのはてめえの方だろう。なあ、てめえは何のために戦い、どうして今の今まで倒れてたんだ？妹のため、学園を出るために戦い、その妹が死んだことが原因で倒れてたんだろう。千代ちゃんが死んだ原因聞いてないのか？ならどうして俺に関わろうとする？俺は契約者だ。力を手放すつもりもない。お前の仇だ。
だからだ。俺たちは相入れない。俺は俺の道を行く。てめえも自分のあるべき道を選べ。交わるとすれば、ケリをつける時だ。ふぬけるんじゃねえぞ。ギギ、つっけんどんだな。愛も変わらず極端にまっすぐなエゴのやつだ。で、良太郎はああ言っているが、お前はどうしたいんだ？それでも良太郎の運命と関わりたいのであれば、あいつの道を共に歩みたいのであれば、エゴを貫く覚悟と決意をしろよ。運命は道幅が狭いからな。隣を歩く相手は限られる。先輩、大丈夫？ごめんなさい。辛いのは分かりきったこと。聞いた私が無神経。どうしてここに？白猫先生に聞いた。お礼はいらない。先輩と最後に話ができてよかった。いろいろ想定外。責められると思っていたから。千代ちゃんのこと、学園内の歪みが原因だと聞いた。なら私も一員の一人、契約者である私は先輩の大切な人を傷つけた。不安で危険な存在。ごめんなさい。先輩は傷つけられた側、被害者。先輩が倒れている間にいろいろ考えてようやく理解できた。私は安心安全にはなれない。気をつけても誰かを傷つけてしまう。そういう人間。それでもどうすれば誰も傷つけず、誰からも傷つけられないあり方ができるか考えて、一つだけ方法を見つけた。この願いはできるだけ叶えたい。そのためにもう契約を手放すわけにはいかない。ごめんなさい。だから、いえ、だけど、だからこそ、もう先輩と一緒にはいられない。
私の叶えたいあり方は一人きり進むしかないものだから、一人がいいから。さよなら先輩。ギギ、一人がいいか。ずいぶん孤独なエゴを突き通す覚悟をしたみたいだな。で、心はああ言っているが、お前はどうしたいんだ？それでも心の運命に関わりたいのであれば、知って共に歩みたいのであれば、エゴを貫く覚悟と決意をしろよ。運命は道幅が狭いからな。隣を歩く相手は限られる。誰？放っておいて。入って。ごめんなさい。私がもっとしっかりしていたら、千代ちゃんが死ぬ必要なんてなかったのに。私、自分が許せなくて、かける先生が死んで、神聖都会から逃げて、ここに閉じこもって、私が逃げずに残っていれば、千代ちゃんと一緒に行動していれば、こんなことにはならなかったかもしれないから、いっそ私が死ねばよかったのに。私の生きる意味を見失わなければ、こんなことにはならなかったはずだから。誰かのために命を懸ける、あの子みたいに生きれたら、こんな私にも生きる意味があると思ってたのに。自分の感情に甘えて逃げて、結局果たせなかった。偽物でいいと思ってたけど、私じゃ偽物にもなれなかった。とても尊敬している親友がいたの。私、その子の代わりになりたくて
本当の私は臆病で弱くて生きてる意味も価値もないけど、あの子の代わりになれたら、あの子みたいに誰かのために生きれたら、少しくらい生きている意味があるかなって、生きていることを許せる希望になるかなって。でも私はいつまでたっても弱虫の望みのまま、あの子みたいな立派な人間にはなれないまま、ごめん、私のことなんてどうでもいいのに、君には一度ちゃんと謝りたかった。だから会ったの。謝って許されることじゃないのは分かってるけど、だからもうこれ以上は私なんかに関わらないで。ギギギ、絶望に打ちのめされているようだな。それでも望みの運命に関わりたいのであれば、その心に踏み込みたいのであれば、エゴを貫く決意をしろよ。運命は道幅が狭いからな。隣を歩く相手は限られる。半端な偽物なのに、ただの望みは臆病で弱虫なのに、私の何が君の力になるっていうの。いや、私にはできっこない。私は偽物以下だから、私なんかにも関わらないで。どういう意味？うるさい！望んで、望んで誰がこんな気持ちになるっていうの？こんな思いしなくちゃいけないのよ！そんなわけないでしょ！もう無理なのよ！私は千代ちゃんに生きていてほしかった！だったらあの子の代わりに死にたかった！私は、私が望む誰かのために生きれる人間でありたかった。こんな気持ちになんてなりたくなかったの。せめてこんな私なら、こんな
かのために命を懸けられる、そういう人になりたかった。憧れた、綺麗な存在になりたかった。情けない、汚い、偽物、エゴ、わからない私、醜いの。もう放っておいてよ、嫌なのに。こんな、こんな私が嫌なのに。お願い、私を放っておいて。希望なんてないの。願った望みは偽物の在り方でさえもう叶えられないのに。そういう人に憧れたから、そうありたかっただけ。でも私は逃げて、あの子を、千代ちゃんを死なせて。君に、私でいいの？こんな私の命でよければ、あなたのためなら。ギギギ、虚飾とハリボテ、似た者同士が結びついたか。この声、ボニタス。しかり、千代の死を、悲劇を繰り返したくないというのなら、歪みを何とかしないとだな。千代ちゃんが異界に引き込まれたのは学園内の歪みのせいだっていうのは、ソラさんから聞いた。事件後、生徒たちのスマートフォンは生徒会で回収したけど、学園内の歪みがあまりにひどいから、違う形で異変が起こる可能性だってあるんでしょ。そうだ、歪みは消えない。結界を解いて濃度を下げないと危険なままだ。でも結界が解かれたところで、もしも誰かの権能が原因で学園の外にまで歪みが広がってしまったら、外の世界でも似たような悲劇が繰り返されるだけだな。君やソラさんは外の世界で歪みを広げるようなことはしないと思うけど、ココロちゃんと伊達くんの二人が何を考えてるか、改めて一度しっかり話をしてみないとだね。
契約者を全て倒してしまおうとは考えないのか？それはそれで悲劇じゃない。私は悲劇を繰り返さず希望をなくさないために命を懸けるの。それに千代ちゃんが生きてればきっと傷つけ合うことは望まないと思うから、私は誰も傷つかない最善の道を探したい。